オイルランタン忘れちゃった。ありがとうございます。閉めちゃっていいですよね。はい。
どうして？
あったまる。おいしい。うまい。うまい。いただきます。生姜をね、生姜チューブ全部入れたから見栄えはあんまりだけど、ちょっとしっとりでいいと思うんだね。ちょっといただいてみますよ。すごい生姜でも味はいい。美味しいです。じゃあ仕上げ。